様子を伝えします。敬愛する最高指導者金正恩委員長にロシア連邦青年活動局から贈り物が贈られました。19日ロシア連邦青年活動局代表団を率いて訪朝したアレクサンドロ・ブガエフ局長が最高人民会議常任委員会金ヨンデ副委員長に贈り物を手渡しました。各国の報道機関が敬愛する最高指導者金ヨン委員長の革命活動を報じました。キューバのプレンサ・ラティーナ通信、新聞グランマ、中央テレビ、レドフ放送、中国の新華社、オンラインニュースの環球網、海外網、参考ニュース網、ロシアのタス通信、ドアモーボスチ通信、インターファクス通信、新聞のイズベスチア、コムソモリスカヤ・プラウダ、テレビ局の RT とエンテーレ、インターネットメディアのレグニムとレンタートーツカル、ホームページパトリオッチモスクワ、ベトナムの新聞のニャンザンとクワンドイニャンザン、中央テレビ、ネパールの新聞マジャドール、イランの新聞カイハンインターナショナル、プレステレビ、インドの ANI 通信、新聞オーシャンニュースポイント、日本の共同時事東京新聞 NHK、レバノンの新聞ナハルネットニュースデスク、コンゴ民主共和国の新聞アブニール、エジプトの新聞のアルパズルとアルヨウムアルサビア、アルナスリアルヨウム、ベネズエラのテレビ局のテレスルと VTV、そしてロシア極東地域キム・イルソン・キム・ジョン主義研究会、ペクトーサン・チェコ・チェソ友好協会、チェコ・地球思想研究及び具現会、ポーランド・チェソ民主主義人民共和国探求のための国際親善発起、ポルトガル・チェソ友好協会、今後民主共和国地球思想研究全国委員会のホームページは、最高指導者金正恩委員長の招きでキューバ閣僚評議会議長が訪朝、兄弟のように親しい金正恩委員長とキューバ指導者が共に車に乗って手を高く上げるなどと題して訪朝したキューバ共和国国家評議会議長兼閣僚評議会議長との対外活動を詳しく伝えました。マスコミ各社は金正恩委員長の写真を共に載せています。金正日大元帥をしのぶ今後民主共和国委員会が11日金社で発足しました。委員会は11月11日から12月17日までを金正日総書記をしのぶ期間とし、総書記をしのぶ集いと写真展映画会など政治文化のイベントを催すことにしました。19日、敬愛する最高指導者金正日委員長のソウル自動車連合企業所の現地指導1周年記念の集いがありました。朝鮮労働党平安南道委員会ソウル宿副委員長が連合企業所の従業員とともに出席しました。連合企業所のオーチョルス党委員会委員長は記念演説で、1906年、2017年11月、連合企業所を訪れた金正委員長は、党が与えた新型のトラックの生産課題を達成した労働者の育成を高く評価し、連合企業所に重要課題を示した。金正委員長が示した課題を実行するために奮起した連合企業所の従業員は、この1年間自力更生国奮闘の革命精神を発揮して、トラックの生産を活性化できるしっかりした土台を築いた。金日成主席と金正日総書記の意訓通り、金正委員長の導きのもと、国家経済発展5カ年戦略の目標を達成するための増産運動を力強く繰り広げ、近代的なトラックを大量生産して社会主義強国建設に寄与しようと述べました。朝鮮労働党中央委員会政治局常務委員会委員で、朝鮮民主主義人民共和国国民委員会副委員長のパク・プンジュ内閣総理が各部門の実態を現地で把握しました。パク総理は雲山探査機械工場の建設現場で、探査設備の近代化のために工場の建設が重要であり、すべての作業工程で技術規定と工法上の要求を徹底的に遵守することについて触れました。
そして、村長の法務大工場で、科学者、技術者が、党の意図通り、シアヌキル剤の国産化と、製品の品質向上に努めることについて強調しました。また、チョンスン青年炭鉱と、平壌電子医療機器工場の建設現場での協議会で、今年の目標を必ず達成し、生産工程の近代化を進めるための対策を講じました。各地の農村に文化的な住宅が新築され、農業勤労者に快適な生活条件を保障しています。集計によりますと、今年各地の農村におよそ1000戸の住宅と数十棟の公共施設が新築されました。第48回国際体操連盟世界器械体操選手権大会と2018年国際重量挙げ連盟世界重量挙げ選手権大会で優勝した選手たちのために国家体育指導委員会が19日平壌の有名レストラン奥旅館で宴会を設けました。国家体育指導委員会委員長の朝鮮労働党中央委員会チェヒ副委員長と関係者、選手と監督、その家族が出席しました。アレクサンドル・ブガエフ局長率いるロシア連邦青年活動局代表団がキム・イルソン主席生誕の地マンギョンで訪れました。一行はまた地球思想塔と青年運動自責館、解放塔などを見ています。ロシア連邦青年活動局代表団との友好の集いが19日平壌教員大学の体育館で行われました。集いには青年同盟中央委員会パク・チョルミン第一書記と青年同盟の活動家、大学の教職員学生とアレクサンドル・ブガエフ局長率いるロシア連邦青年活動局代表団メンバー、アレクサンドル・マチゴラ中朝ロシア連邦特命全権大使が参加しました。集いでは発言に次いで青年中央芸能宣伝隊の公演が披露されました。ついで両国の青年たちは踊りに興じ友好の情を深めました。黒岩山観光の開始20周年記念北と南の共同行事が18日と19日の両日、黒岩山国際観光特区で行われました。北側から朝鮮アジア太平洋平和委員会と黒岩山国際観光特区指導局など関係部門の人が、南側から現代グループと政界、社会各界、財界の人が参加しました。行事で発言した人たちは、民族の未来は歴史的なパンムルム宣言と9月平壌共同宣言の徹底的な履行にあるとし、時代の呼びかけに実践で応える意思を明らかにしました。行事の間、参加者は黒岩山観光の開始20周年を記念して共に木を植え、黒の日体の名称を見ました。以上でこの時間のニュースを終わります。担当は大井恩祐でした。こちらは朝鮮の声放送です。同じ民族との対決を続ける保守勢力。南朝鮮の保守勢力が北と南の関係改善の雰囲気を壊し、対決ムードを煽って一層悪辣に振る舞っています。自由韓国党をはじめ保守系野党は、国会に提出された来年の南北協力の予算について、資金提供のための無知な予算だと頭から難癖をつけ、大幅に削減せよと青筋を立てています。また北と南の間の協力について、北に対する制裁への穴開けのための狙いと悪行を叩いています。先日も自由韓国党は9月平壌共同宣言と北と南の軍事分野での合意書の国務会議の審議議決について、北に対する屈辱的な政策の所賛、国会を無視した行為で憲法に反するなどと言って執行停止の申し込みで白紙に戻そうとしました。正しい未来党もパンムンジョム宣言の国会通過に協力するとの立場を変えて、政府との協力はこれ以上ないと脅しつけています。9月平壌共同宣言と北と南の軍事分野での合意書が審議され議決されたのは、北と南の関係の持続可能な発展と諸村半島の永続平和を望む南諸村の民意の表れです。ところが自由韓国党は
ムーの声に耳を塞ぎ、9月平壌共同宣言と北と南の軍事分野での合意書をやたらとけなしています。自由韓国党をはじめ保守系野党は9月平壌共同宣言と北と南の軍事分野での合意書の履行にブレーキをかけてあげて、国会で南北協力の予算をめぐって対決の度合いを強めました。北と南の関係改善の雰囲気を壊し、対決の核へと逆戻りさせようとの南朝鮮の保守勢力の抗議は、それこそ無謀な段階に至っています。これは民族の和解と団結、北と南の関係の発展と朝鮮半島の平和に挑む民族の主な敵が誰であるかを改めてはっきりと示しています。今の事態からして朝鮮民族には、北と南の関係の発展と朝鮮半島の平和の流れを阻み、汚らわしい命をつなごうと必死になっている南朝鮮の保守勢力を断固と葬り去るための民族挙げての戦いが求められています。同じ民族との対決を続ける保守勢力、高大氏とお話ししました。無料治療制を実施して、朝鮮では党と国家が人民の健康を責任を持って顧みています。全般的無料治療制は偉大な金日成主席が立てた人民のための施策の一つです。金日成主席は苛烈極まる祖国解放戦争の時、全般的無料治療制を実施するための措置を取りました。1941年1952年1月のある日、施設は保健医療部門の人を呼んで無料治療制の実施について話しました。長い間保健医療部門に携わってきたその人は、この無料治療制にどんなに莫大な費用がかかるかあまりにもよく知っていたので、我が身を疑いました。驚きの色を隠せずにいるその人に、施設はいくら国家の負担が大きく困難だと言っても、人民と苦楽を共にする我々は全てを尽くして全般的無料治療制を実施すべきだ、我々にとって人の生命より大事なものはないと言いました。こうして1941年、1952年11月、全般的無料治療制を実施することについての内閣決定が公布されました。主席は無料治療制が実施された後も医療ケアの条件と質的レベルを高めて、人民の生命と健康を責任持って見守るよう、いろいろと措置を講じました。1964年、1975年12月、主席は無料治療制が功を奏するためには医薬品がたくさんあるべきだとして、国内豊かな原料で一般用医薬品を生産するようにしました。人民の生命と健康を一番大事にした金日成主席によって、今朝鮮人民は無病長寿を謳歌しています。戦争中に無料治療制を実施して、高大使とお話ししました。